皆様こんにちは、山下です。あっという間に4月も終わり、5月が始まりました。毎月末に更新するつもりだったんですけれども、あれよあれよと日が経ってしまい、5月の更新となりました。ちょっと遅れてしまいましたが、4月の振り返りと、あとは購入品紹介をやっていきたいなと思います。5月のゴールデンウィークにいろいろお出かけしようと思っていたので、4月はほとんど何も買っていなくて、なのでちょっとになりますが、皆様どうぞ最後までお付き合いください。4月はと言いますと、毎年そうなんですけれども、春から初夏に向けての移り変わりの季節だなと思っていて、そんな1ヶ月を過ごしました。春から初夏に向けては本当に桜が散って、で新芽が出てきて、それでバーって緑豊かな眺めというか景色に変わっていく移り変わりがすごく感じられる季節だなと思います。4月の上旬には埼玉熊谷のお花見に行ってきたんですけれども、菜の花と桜の黄色とピンクのコントラストがめちゃめちゃ綺麗なところに友達たちとお出かけしてきました。米も連れて行ったんですけれども、すごいいろんな人に可愛がってもらったり、あとはお祭りみたいに屋台とかも出てたので、めちゃくちゃ楽しかったですね。あとは我が家にもたくさん友達が遊びに来てくれたりして、とにかくいろんな人に会った1ヶ月だったなと思います。友人の新居に遊びに行ったりとか、あとは昔会ってた友達、すごい昔めちゃくちゃ頻繁に会ってた友達に久しぶりに会って、それで結婚の報告をもらったりとか、嬉しい報告がたくさんあって、で出産報告もいろんな各方面からいただいて、なんだか幸せな気持ちにたくさんさせていただいたなと思っています。今月会ったメンバーってもうみんなすっごい久々に会った人たちばっかりだなと思いますね。でもやっぱりインスタグラムとか SNS でお互いの近況とか状況とかなんとなく分かってるし、なんか今何してるんだなとかっていうのもなんとなく分かるじゃないですか。だから全然久しぶりに会った気もしないし、なんて言うんだろうな、報告とかもそれ知ってるとか見てたよとか、なんかそうなってくるから、不思議な時代だなってやっぱり感じちゃいましたね。しみじみと感じることが多かった1ヶ月だったなと思います。それでなんか皆様お気づきかとも思うんですけれども、すごく滑舌が悪くて、っていうのも花粉が終わったなと思ったら、家の近くのイネ科の植物がもう爆咲きしてて、イネ花粉が始まってしまったっていう悲しいお知らせです。やっと外で洗濯物を干せるんじゃないかって意気込んだものの、干した次の日にその服を着た時、くしゃみが止まらなくなってしまって、うわーと思ってたら、もう今まで感じたことのないすごい花粉の症状が出てきてしまい、今それと戦ってるところなので、すごく鼻が詰まっておりまして、花粉症に苦しめられてるので、ちょっとめちゃくちゃ舌足らずな人みたいになっております。もうちょっと聞き取りづらかったらすみません。そんなこんなで5月に突入します。5月はどんな1ヶ月にしたいかなと思った時に、ちょっと4月中に準備し終わったものがあるので、ちょっとそれをいろいろな方面に広げていけるような1ヶ月にしたいなと思っています。ほんで YouTube をね、もう毎週土曜日19時更新に固定したいなと思ってるんですけど、やっぱり定着した方が絶対いいなと思うし、皆さんも分かりやすいなと思ってるので、そうしたいんですけど、やっぱりこうやってずれ込んだりとかしちゃうので、でもちょっと5月は仕切り直して毎週土曜日19時に更新するようにするっていうのをここに宣言しておきたいと思います。皆様今後ともどうぞこのチャンネルをよろしくお願いします。ここまでね、ちょっと
ダッシュで話してきたんですけれども、本当に話し出すと止まらなくなってしまうし、意外に話してると時間ってあっという間に過ぎていって、いつも編集していると長いって感じちゃうんですね。なので15分とかで終わらせたいので、ちょっといろいろ模索してるんですけれども、ってなるとすごい早口で喋ってしまうことになってしまい、早口になってるのかどうかは分かんないんですけど、なんていうかすごい自分の中ではとっても走って喋ったなという感想です。ちょっとどうだったかな。皆様もその4月にあった出来事とか思い出を振り返りながら聞いてもらえたらいいなと思いながら、この毎月の振り返りをやってるので役に立ってたらいいな。そんなこんなで4月の振り返りはここまでにしたいなと思います。皆様ありがとうございました。ここからは4月の購入品紹介をしていきたいなと思います。と言いましても、4月は本当に何も買ってなくて、何も買ってないというか、そんなすごく大きいものを買ってなくて、やっぱり5月にちょっとイベントがいっぱいあるので、お出かけするイベントが、そこでちょっと使いたいなと思ってたので、お金をいろいろ節約していた4月の購入品の買ってよかったベスト3を紹介していきたいと思います。まずは YouTube にも登場しましたが、ヨーグルトメーカーを購入しました。このね、ヨーグルトメーカーは僕はもう毎朝甘酒を使ったスムージーを作ってるので、ちょっと甘酒をね自分で作ってみようと思って購入したんですけれども、すごく役に立ってますし、すごく節約になってるなと思います。これはだいたい4000円ぐらいだったので、全然元が取れる。すごく買ってよかったと思っています。1日ぐらいやっぱり作るのに時間がかかってしまうんですけど、でも全然ほったらかしといてもいいので、ぜひぜひ皆様にもおすすめしたい商品だなと思います。多分この先の人生も使い続けていくんではないだろうかと思うぐらい買ってよかったものだなと思います。続きましてはこちらハリオのビーカーシリーズを購入しました。と言いましても、この 300ml のトールタイプがもう本当におすすめしたいんですけれども、よくいろんな人からそのコーヒーのパックになってるやつをいただくんですね。でそれをコーヒーカップで飲もうと思った時に、やっぱり注いでいるとついちゃうというか、注ぐうちにその浸してしまうのがすごい僕が嫌なタイプだったんですよ。だからどうしようって思ってた時に、このビーカーだとコーヒーのそのパックを入れた時にちょうど 150cc 注いでも当たらないっていうのを発見してっていうか、当たらないんじゃないだろうかと思って購入したら当たらなかったっていう、もう感動のビーカーです。これは500円ぐらいかなだったので、ぜひその悩んでる方がいると思うんですけれども、大体の人はもうこれぐらいかみたいな大きいマグカップにジャーって注ぐと思うんですけど、僕みたいになんていうんですか、すごく神経質な人とかにはこのビーカーがおすすめだし、つかないし設置しないし、あとちゃんと150とかその自分が入れたいお湯の量を測れるっていうのがおすすめです。ぜひちょっとストレスを感じていらっしゃる方、こちら買ってみてください。そして最後ですね、あっという間に最後になりました。本当に何も買ってないんです、この4月。この最後はですね、コメちゃんのこのペットカートを購入しました。ついに。ずっと悩んでたんですけれども、あんまりそんなに長時間コメを連れて歩くようなお出かけはしないし、リュックとかあとは手提げバッグとかに入れてもそこまで疲れるようなお出かけはしなかったから、今はいらないかと思ってたんですけど、5月に益子の陶器市に行くってなった時に、去年も行ったんですけど、一日中やっぱり米を連れて歩くのですごく肩が疲れてて、買い物もやっぱお皿とか買うから大変で、今年も行くのか、行こうってなった時にやっぱ買っちゃった方がいいんじゃないかと思って、
購入しました。まだいっぱい使ってないので、長時間使ってないのでどうなのかなっていうところはあるんですけれども、でもすごく米もぴったり入ってて、でちゃんと余裕もあるし、軽いし、コンパクトに畳めるし、ちょっと安すぎたので耐久性だけ少し心配なところはあるんですけれども、この後益子の陶器市に行ってちょっと試してみたいなと思います。でもこの時点では本当に買ってよかったなと思っております。その陶器市の様子も YouTube に残そうと思っているので、ぜひ楽しみにしていてください。そんなこんなで4月の購入品紹介でした。少なくてすみません。もっとなんかお役に立てるものがあればよかったんですけど、毎月毎月そんなに贅沢もできないので、今月はこんな感じで終わりです。それでは5月も充実した1ヶ月にしていきましょう。僕はね、4月ちょっとのんびりしすぎたので、5月は気合を入れて頑張っていきたいなと思います。ゴールデンウィークがあったりとか、ちょっと休みが多いので5月病を発症する方もいらっしゃるかと思うんですけれども、途中で楽しいイベントの予定を立てて日々頑張っていけたらなと思っております。それでは皆様、5月も毎週土曜日19時に更新していきたいなと思うので、お楽しみにしていてください。いつもご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録やグッドボタン、ぜひよろしくお願いいたします。それではさようなら。